俺もう木のそばから離れらんなくてさ、あったかこれ贅沢なね。秋の一番いいこういうポジションだよ、この辺。夏で味わえないからね。そう、暑すぎるから、これがちょうど。はい。美味しい。あ、いいな。あ、綺麗だな。焼いたっていい場所だな。ね。瞬時にほっこり。小原とか久しぶりじゃなかったよ。